パバーツ自身の古巣がチェルシーだったことを途中で思い出す。チェルシー VS アーセナルにて1点目を決めたハバーツ。いつものパフォーマンスと日がすらでチェルサポを煽りまくるも、2点目はなぜか自重してノーパフォ。ハバーツ1点目フルパフォーマンスかましたのに2点目で急にフルパフォ自重し出すの好き。ハバーツ1点目鬼ゴールパフォーマンスしてたのに2点目ゴールパフォーマンス自重してたの笑ったわ。ハバーツ1点目今まで見たことないくらい全力でパフォーマンスしたくせに2点目はノーセレブレーションなの。1点目の時全所属なの忘れてたこと案に示してて逆に失礼だろ。ドイツ人はセレブレーションを行った。もう彼をリスペクトする必要はない。最低のクソ野郎だ。ハバーツへの悪口大会やってた奴らがこれ言うのくさ。最初からハバーツにリスペクトなんかなかった。お前らにリスペクトする必要なんてないやろ。ハバーツくんがごめんなさい。あとしいません。聞いててくさ。方形単勝クソチンポインチキチキリドイツ人が、彼女ね取られろ。ハバーツ死ね。海外サポも日本のチェルシーサポも自分がハバーツに言われもない中傷するのは OK で、ハバーツがゴールセレブレーションするのはダメってダブしたキモいよな。自分らはハバーツ売れて喜んでたくせにパフォしたら一丁前に怒るのクソ重い女さんすぎて。人は嫌な記憶は忘れるものだよ。